アルマジロ。アルマジロですか。アルマジロ。金輸入品ですね。最近練習してないから。いやいやいや。コースってことなんですかね。これポルトガルギターとマンドリンってどっちがあれですかね。まあ、ポルトガルギターってやつは知らないんですけど、ここまではウクレレなんです。はいはいはい、そうか。で、これに1弦と2弦はマンドリンと同じなんですよ。ああ、じゃあマンドリンの方がいいかな。でこういうバンドリンはでもバイオリンと同じチューニングになっちゃうもんね。でこれはその50年間しか作られなかったんですよ、こういう、スペインでね元になったのは。あ、ビューラでマノって言うんですけど、よく知らないんですよ僕。この復元でこの張り方ですか。あ、変ですよね。変ですね、確かに。あ、普通ギターだったって低くなったとこから高くなるという。はいはい、これが一番低いですからね。はいはい、ああ、逆か。で、だからその全く変。こういう弾き方が、フェドルの弾き方なんですけどね。なるほどね。すごい複雑ですね。複雑じゃないんですよ。あ、そうですか。そうですか。元からこういう並びなんで、で、コードを弾きながらでやる演奏なんですね。あ、そうですね。全部コードの左手はコードの、持ち方で、この3本だけをこう使う。美しいね。なんだ。
すごいはっきりしてますよね。あの響き、これをキーボードでやるとうるさいんですよね。ああ、そうか。このアルマジロだから、おとなしく住んでるっていう。これあれですよ、弦はナイロン弦なんですか今。そうです。弦はね、これね、アルゼンチン製だと思います。ああ、今鉄巻きはないんですね。いや、あの線 で巻いてる剣はないですね。あ、それはないですね。ないですね、全部ね。あのこの倍、1オクターブ低いタランコもあるんですよ。へえ、ね。それはこう巻いてる弦を使うんです、ね。ああ。それでもチャランゴは無理じゃないですか、楽器ボディが。なんかあるんですよ。あ、本当にでかいのがいるのがいるんだ。あのアルマジロ。すげえ。なるほど、そういうことか。すげえびっくりしました。ありがとうございます。